迷う。今日は森千葉相当迷ってるんですね。いやこれはやっぱ頭抱えるな。何に頭を悩ませてます？やっぱリリーフ陣、はい、どういうふうな組み立てていくかっていうのは悩むな。それは巨人ですか？そうだね。ああそうですよね、まあ、巨人といえば昨シーズン、うん、まあ、今シーズンもそうですけれども、あの中継ぎ陣補強しましたよね。数はねでもね、うん、書き出してみるとたくさん揃ったな、投げれそうな人がね、はい、うん、だけどこれっていうのがなかなか、まあだから予定されてるのは、はい、西舘、はい、7回、はい、まあ、8回中川、うん、まあ、9回に大勢というね、はい、ただ大勢も病み上がりで、うん、連投が効くかどうか、まあ、ここら辺がちょっと不安なところで、うん、じゃあ誰をもう一人サポートとして置いとくかっていうのもやっぱこれ問題になるよな。そうなんですよ。でそんな中で阿部さんが、うん、3-3-2だねみたいなことをおっしゃっていて、うん、3-3-2、はい、3-3-2足して今8になるんですけれども、はい、これどういうことかというと、豊さんこれはまあまあ勝ちゲームで3人、はい、まあ、ビハインドの時に3人、はい、で、まあ、ロングが効く人が2枚そうなんですだと思うんだけどもね、というふうにやっぱりおっしゃってるんですよね。でも勝ち3っていうのはおっしゃってるその西舘投手、中川投手、大勢投手と、うん、ここですね。まあ、それとやっぱ入ってきそうなのがケラーだったり、はい、バルドナードそうですねが入ってくるかなというね、うん、そうなんです。であとそこに堀田健伸投手、この3人は僅差でやっぱ競ってる時のビハインドで行ってほしいというふうにも話していて、でもしその勝ちパターンの3名の中で金属疲労だったりとかちょっとアクシデントがある場合は今の3名をその勝ちのところのどこかに当てはめていくこともできると話していました。まあそうかな、うん、やっぱケラー選手、まあ、やっぱりね、うん、バランスよく右も左も入れたいんだよね、うん、そしたら言えば高梨みたいな変則は外せないとかさ、うん、そうですよね、うん、ちょっとこう良くなってきてる横川も入れたいなってとか、うん、あそうだね。だからあと堀田、そうです、堀田選手はあのビハインドのところで検査でいくっていうふうに、まあうね、でロングでいけば赤星と、はい、まあ、横川も右左を用意しておけばいいのかなっていう。そうかそうか、だそのロングでやっぱり赤星投手いいなというふうにも言っていた、まあ、赤星はね器用だから、うん、先発やらせても中継ぎやらせてもね、うん、器用にこなすと思うよ、うん、横川海投手はやっぱり去年先発も経験あるし、ね、はい、経験ありますし、だからまあロングって言ったってそんなにバカみたいに引っ張らないよ、うん、多分 4,5 回だと思うよ、引っ張ったとしてもね、うん、もう最初に危ないと思ったら変えて横川生かして 4,5 回頑張れみたいな、うん、まあ、そんな感じだと思うんだけども、はい、ただ経験者いるよね、はい、他にも例えば馬場であったりだとかさ、そうです、うん、まあ、近藤であったり泉であったり、まあ、そういったところっていうのは非常にあの経験者だから、はい、だからそこら辺がこう金属疲労上で投げててもう予備軍だよ、阪神みたいに、あそうですもう待ってるっていう、そうだ吉川みたいな、うん、でフレッシュな選手をどんどん入れ替えていく、はい、この3人はできると思う。うん、あと残されたのは又木、はい、船場様、はい、京本、松井っていうあたりなんだけども、うん、ここら辺はちょっと経験を積ませないとさ、なかなかこうね思い切った大胆な采配にはいけないと思うんだよね、うん、だからそうだな、まあ、横川が疲れた時に、まあ、京本だったり松井であったりだとか、はい、で赤星がちょっと疲れた時に、まあ、泉はねこう大魔神が言ってたけど、はい、この子は先発で使ったら面白いのになっていう風に思ったぐらい、まあ、先発の能力もあるみたいだから、まあ、ロングって入れてても面白いと思うよね。だからすごくね悩みはねたくさんあるんだよ。そうですね、誰をチョイスするかなってうーんって思うんだけども、だけどなんか元いた選手、はい、ほぼそうなんです、だケラーが、うん、まあね阪神から来て、はい、で西舘がドラフト1位で入ってきた、まあ変わり映えとしたら最初は、うん、最初のこの体制とすれば、うん、この2枚が新しい人で、うん、補強だとか、はい、そういうことをしてきた人たちは、うん、こうちょっと予備軍になるのかなっていう感じがする。あでもそうですよね、こう最初はこのメンバーで行ってもずっとこのメンバーで行ってもそれは無理、だからチャンスはあるんだよ、うん、だから馬場だったり近藤だったり泉であったりとかね、はい、まあ、こういった人たちっていうのは飯をプロでもうすでに食って経験もしてるし、うん、いい時もあれば悪い時もあったけど、まあ、でもちゃんとした戦力としてね、はい、他球団でもやれた選手だからさ、うん、だからここら辺はだから期待はしてると思うよ。
そうです。ただ最初のスタートが、まあ、ケラー、バルドナード、はい、赤星がロング、うん、で、まあ、大勢が抑え、うん、堀田がちょっとビハインの時、うん、中川が8回、はい、西舘7回、うん、まあ、横川も左のちょっとしたロング、うん、で高梨が変則でワンポイントって、なるほど、こうなってくると、うん、馬場、近藤、泉、又木、船場様、京本、松井っていうのが、うん、ちょっと入る余地がないかなっていう、だから掘ったとかだったらもうちょっと悪かったら、うん、馬場、近藤、泉、はい、どれかにスパッと変えられるというさ、そういうことです。だからまあここら辺でも競争はね激化してるんだよ、うん、アンカントは一軍に入られたからって喜んでる場合じゃない。だからその必死さが結果として現れるといいな。そうですね、確かにあのおそらく1軍であろうメンバーと2軍であろうメンバーで競争というか常に緊張感を持ってっていう、うかうかしていられない。だからまあそのキャンプの時に大城にね、あの話を聞いたら、またきっていうのも面白いんですよねって言ってたから、まあ1軍に入れるかどうかはちょっとわからないけども、でも可能性としたらもう本当に誰か左で悪かったらポッと変えられるっていうさ、でもその変えられる選手がいるからいいよな。今年はそこなんですね。そうだね、うん、だから昨年はもう取ってきた選手をすぐ無理やりでもちょっと試しをしてっていうことではないよな、うん、だからそういう意味では少し余裕が出てるかなっていう。そうですよね、人数的にはね、うん、これはもう学園通り働いてくれたら本当にこれだけの人間がいるんだっていうふうに思うよな、うん、確かにそう思いますもんね、名前を挙げるだけでね、うん、このピッチャーたち そのボールを受けるのが、まあ、キャッチャーになるわけですけれども、はいはい、このキャッチャーもどう、豊さんどういうふうに考えますか、まあ、もちろん大城選手主軸なんですけれども、残りですよ。じゃああと一枠二枠。だから郡を日本ハムから取ったよね、うん、で郡をキャッチャーとして見るか、うん、ユーティリティで見るか、はい、でも郡が一人ユーティリティでいるだけでキャッチャー二人でいいと思うんだよな。そうですね、もう本当に3人目使わなきゃいけないという状況になったら郡がいてくれるからさ、うんうん、だからあと一人なんだよ。そうですね、あと一人、つまりそういうことか、うん、あと一人で、ここは大城は攻撃型でしょ、はい、やっぱ守りが欲しいよね。で郡も攻撃型、はい、どちらかというと右の代打でも使われそうな、だから一人打たなくてもいいから確実に守ってくれるっていうのは、います誰だ、小林選手です。我らが小林選手、いや、やっぱ小林だと思うよ俺は。この前出てましたもんね。やっぱりね、なんやかんや言うてね、やっぱ小林の力って大きいと思うよ。守りだけの力っていうのはですよね。あの落ち着きは出せ、あれだけさ徳田原に足突っ込んでんのにさあれだけ落ち着いてできるっていうのはやっぱ小林の性格だよ。あれだから岸田も頑張ってる、はい、山瀬の方なんかもう見事だよ。いやだけど今現時点で誰がいるかって言ったらやっぱ俺は小林を置いといた方が安心感があると思う。そうですよね、そのためにやっぱ巨人にずっといるわけですもんね。だから大城がもういや僕は全試合行きますよって言うんだったら話は分かるけども、うん、だから大城も疲れるから、はい、だから体勢が消した時なんか変えてやらなきゃいけないし、うん、そうなってくると競った時の、まあ、例えば大城が出た、うん、ダイソーに伊豆口行ったみたいな、はい、ね、佐々木が行ったとか、うん、押したらキャッチャーがいない、うん、押したらやっぱ守りでやっぱ貢献できる、一番貢献できるのは小林かなっていうふうには俺は思ってるんだけどね。そうですよね、だからまだ腐っちゃいねえぜみたいな。いや、このままオープン戦でヒット打ってましたし、いや本当に塁に出てた、ま、なんかヒット打ったら珍しいみたいな言い方しなさんなよ。いや塁に出たと思って嬉しくて。だからね、バッティングのことなんていうのは、うん、まあ、二の次だよ、うん、だからとにかくもう終盤で競った時に、ね、大城が先頭バッターで8回出ました、うん、いやこれ1点同点よしダイソー行こうって、そしたらあとは1点取ったら守るだけじゃない、はい、誰がいい、小林選手、だろ、うん、だ俺はそう思うんだよ。じゃあ郡選手の使い方としてはどういう、だから郡はその前に代打行ってるかもわからないし、はい、でも待ちの状態でいるかもわからないし、うんうんうん、でも小林があ、まあ、なんか怪我しちゃったみたいな、はい、あ指にボールがあったちょっと投げれなくなったって、うん、郡がいてくれたらいいじゃん。そうですね、うん、これはもう郡でいいよ。そっか、だからこあの大城選手、郡選手プラス一人の小林選手ってことに、いや俺はなると思うけどな。郡
選手はマスクをかぶることいやまあなくはないと思うよ。それか野手の方がなくはないと思うけども、うん、やっぱこうユーティリティとして俺は取ってると思うんだよね。ということは7回の時の代打、怪我した時ちょっと休ませたい時の守備につかせる、うんはい、まあサードであったりファーストであったり、まあファースト岡本が外れるっていうことはないと思うけども、うん、まあ外野手もできるからね、はい、だから丸がちょっとあの疲れてきたと、うん、で今日は左ピッチャーだからレフトに入れてみようとか、うん、まあそういう使われ方をしながら、はい、あれキャッチャーがいなかったらお氷ちょっとこうキャッチャーやみたいな、それもできます、ね、それもできるから、うん、だから氷は俺必要だと思うんだよね。いい選手取ったと思うんだよね、うん、だから大城はもう一番手で、で郡で小林って置いとくと俺はこうピッチャー陣も安心するんじゃないかなっていうような気はするんだよね。そうですね、うん、安心感はやっぱ小林選手ありますからね。やっぱね、まあ、止める技術だとか、うんまあ、キャッチング、まあ、スローイングにもしたってそうだけども、やっぱ一番安定してるのは小林だと思うよ、キャッチャーとしてね、うん、そうですよね。だから打つことを期待するとダメだよ、まあ、そうですよね、うんまあ、ここまでやってあんまり打てないんだよまあ言っちゃ悪いけど、いやだけどキャッチャーとしたら抜群だからそうですよね。あの落ち着きっていうのはね、本当はピッチャー落ち着いて投げれるよ。いや安心して安心感あるよね。なんか自分がピンチでなどうしたらいいのか分からない時にここ来いって言われたら安心して投げますよね。いや小林大丈夫かみたいな思われないよ多分ね。思わない、まあ、まあ言えば大城がしっかりしてるから、まあそうですね、体も強いし、うんね、だから本当によっぽどのことじゃないと、まあ、氷だとか小林だとか、はい、そんななかなかかぶれないと思うけどねスタートで、うん、だけどでも大城を休ませたいちょっと疲れがきてんなって言った時に、まあ、氷いっといて小林っていうのもあるし、はい、だから小林でいいんじゃないかなって俺はこれは小林推しとかじゃなくて、そうですそうです、ジャイアンツのことを思うと、うん、多分そうじゃないかなって、うん、でキャッチャーの監督だしさ、あそうかそうですね、阿部慎之助、ね、監督はキャッチャー出身だから、はい、やっぱ守りの重要性っていうのは、うん、絶対思ってるはずなんだよね、うん、だから俺は小林を置いていくと思うんだよ。でもここまで話してるとピッチャー陣の層もそうですし、で捕手陣の層もそうですし、まあ、そうだな、なんか余裕がまあでもあのオープン戦の時とか岸田とか山瀬とかもねチャンスを与えながら、はい、だからうまい使い方したよね、うんうん、だから能力を見るのにね、うんうん、だからまあ余裕が、あ大城に余裕がまだまだあるなと思えば小林と岸田を変えたっていいし、はい、でもちょっと余裕がなくなってきたなって言ったら小林上げてもいいし、うんまあ、そこら辺はこう柔軟に、うんまあ、多分俺はやっていくと思う。そうです、ね、だから大城氷っていうのは入れていくと思うけど、あここはもう鉄板でってことですよね、はい、今年はね巨人のこの、あのピッチャーそしてキャッチャー陣このバッテリーとかすごい豊富にいますね、まあ、いるな、楽しみですね。ただその、うん、やっぱ結果が出るか出ないかだからなこればっかりは、ね、名前が先行しちゃったらもうしょうがないからな、ね、結果が先行しないとな。そうあだからまあそこら辺を期待したいと思うけどもね。そうですね、これ、はい、あの答え合わせでねシーズン終わった後に、はい、今挙げた投手たちキャッチャーたちが果たして最後まで残っているのかどうなってるのか、ちょっと待って、うん、開幕したら答え合わせしないと、うん、電池入れ、ね、だからそうそうそう、キャッチャーから言うと大城氷小林だから俺はもうそこ最初はね、最初はね、で中継ぎはケラーバルドナード赤星、はい、大勢堀田、中川西舘横川高梨9名、これが一軍登録だ。わかりました、これを答え合わせしないとさ、ね、やりますか、じゃあ、まあそうだね、はい、はい